こんにちは、野菜の日チャンネルです。今日は大根炒めのバリエーションを5種類ご紹介します。さっと炒めるだけなので時間もかからずに一品出来上がります。最後までぜひご覧ください。まず大根の下ごしらえです。下ごしらえはすべて同じですが、味付けが変わると同じ大根でも目先が変わって飽きずに食べられると思います。大根の皮を剥いて5ミリから1センチくらいに厚く切ります。ポイントは厚く切ることと加熱しすぎないことです。ボウルに入れて塩を加えて軽く混ぜます。水分が出たら水洗いをして水気を切ります。こうしておくと大根の余分な水分が出て炒めてもカリッと歯ごたえが残ります。大根のガーリック炒めです。みじん切りのニンニクと食用油をフライパンに入れます。中火でよく炒めてください。大根を加えたら、フライパンに重ならないように広げて、表面を焼き付けます。薄く焼き色がついたら、鶏ガラスープを加えて混ぜます。味を見て足りなければ塩を追加してください。最後に赤唐辛子を加えて炒め合わせて出来上がりです。フライパンに張り付いた旨味があったら水を大さじ1杯加えて溶かして盛り付けの最後にかけてください。大根のソース炒めです。フライパンに細く切った生姜と食用油を入れます。中火で生姜が柔らかくなるまで炒めます。大根を加えて表面を焼き付けるように炒めます。ソースと砂糖を加えて炒め合わせたら出来上がりです。盛り付けたらマヨネーズと青のりをトッピングするととっても美味しいです。大根のたらこ炒めです。中火で温めたフライパンに食用油を入れて大根を加えます。
表面を焼き付けるように炒めてください。こんがりと焼き色がついたら、白だしを加えて炒めます。火を止めて、ほぐしたたらこを加えたら、余熱で軽く炒め合わせて出来上がりです。盛り付けの最後に青ネギを加えると彩りが良くなりますね。大根のバタークリーム炒めです。フライパンにバターとみじん切りのニンニクを入れます。中火でよく炒め合わせます。大根を加えたら表面を焼くように炒めます。小麦粉を加えて大根に絡ませるように炒めます。牛乳と塩を加えて軽く混ぜ合わせます。沸騰したら大きく混ぜながら1分炒めて火を止めます。最後に粉チーズを加えて出来上がりです。盛り付けたら胡椒を振ると美味しいですよ。大根の旨辛炒めです。フライパンにみじん切りの生姜とネギ、食用油を入れます。中火で柔らかくなるまで炒めます。大根を加えて表面を焼くように炒めます。あらかじめ混ぜておいた豆板醤、醤油、砂糖、ごま油を加えて炒めます。最後に桜えびをすりつぶしながら加えて出来上がりです。いかがでしたか？大根は生でも食べられるので、カリッとした食感を残すように炒めるのがポイントです。薄く切ると加熱しすぎてしまうので、厚く切っています。炒めた大根はカリカリの歯ごたえが癖になって止まらない美味しさですよ。大根があったらぜひ試してみてくださいね。詳しい材料は概要欄をご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もぜひご覧ください。